はい、おはようございます。今ね、3月の6日日曜日、今からね、はい、出発ではありません。はい、今から健康診断の方にね、行きたいと思いますね。ちょっと雪がね、降ってますけどはい、フロントガラス雪だらけ。はい、今からね、健康診断ですよ。今朝のね、10時前か、9時50分なんで、ちょっとね、車の方エンジン温めて出発したいと思います。さあね、年間2回ある健康診断、はい、行きたいと思います今年はね、3月と9月と、はい、あるんでね、年2回、まあ、だいぶ前にもね、去年やったかな、多分健康診断行ったって言ってね、動画上げたと思うんですけど、今年も行きたいと思います。さあ、ではちょっと雪をね、落としましょう。雪、緊急自動通報サービスにおいて、はい、さあ、ではね、雪も落としたし、車もね、ある程度暖気したんで行きましょう。寒い、ちょっとな、よいしょ。はいと、さあ、では行きましょうね。朝起きたらね、めちゃめちゃ雪降っててびっくりしましたよ。はい、出発。ねえ、もう春かなと思ったんですけど、まだ雪降っていますね。雪が降るんですね。あ、今ね、10時か、10時ちょうどなんで、どうかな、健康診断の人並んどるんかな。今日はね、9時からスタートで、午前中は12時までで、午後からはね、1時から4時までなんですけど、前も言った通りね、地元の方のね、トラック運転手さんが一斉に集まって受ける健康診断なんで、多いかな、人。ね、朝一はね、だいぶ人多いなと予想して、今ね、ちょっと時間空けてから、ね、行こうかなっていう感じですよ。確か前回もね、若干遅めに行ったんですけど、タイミングは悪かったんで、行ったらすごい人でした。ただね、もうね、もう、今から行けば10時半、まあ1時間半後、ね、受付開始してから1時間半後経っとるんで、まあ大丈夫かなと予想はしてますよ。まあすんなり行けばね、30分で終わるんですけどまあ自分の年齢というか、今回ね、受ける項目は、まあ体重、身長体重とかね、血液採血と、あとレントゲンとで、あと心電図まあ一通りのね、健康診断ですけど、そんなに詳しくはないかな。ね、胃カメラ飲むとか、その辺はないですね。多分9月の方が結構項目が多かった気がします。まあ、一応ね、国からね、トラック運転手の人はね、年2回受けなさいってね、
なってるんで、うん、まあ健康診断はね、2回ですけど、片方が結構調べても、片方はね、多分ベーシックな検査じゃないかなと思います。まあ、普通の一般の方はね、年1回なんで結構調べると思うんですけど、自分たちは2回行けます。はい、受付行って、並んでみますか。もうあとね、どうです20分ぐらいで検査場つくんでね、ベッド検査して、はい、帰りたいと思いますよ。さあ、では頑張ってきます。今ね、健康診断が終わりました。はい、ただいまの時刻、じゃじゃーん、見えるかな、11時38分。はい、時間ね、かかっちゃいました。さっきね、10時半前にね、到着したんですけど、結構ね、人が多かったんでね、いやー、かかっちゃった。まあでもね、昼前にはどうにか終われたんで良かったです。でもね、スムーズに行くかなと思ったんですけど、朝のね、人とかまだね、並んでたんでね、よいしょ。まあまあまあ、でも半日もう終わっちゃいましたけど、あとね、家帰って着替えて、でご飯食べて昼からね、出発したいと思います。今日の行き先はね、大阪府のね、堺市なんで、まあどうしたかな、またどこやった、クレールね、クレール平田の道の駅でね、また休んで、であとね、名阪国道を使って、はい、堺の方まで行きたいと思います。さあ、ではね、家帰って祝いましょう。さあ、では後ほどです。はーい、お疲れ様です。はい、今ね、祝ってきましたさあ、今から会社の方行ってね、トラックに乗り換えて出発したいと思います。ただいまね、1時15分。はい、朝から健康診断行って今から出発です。では会社までベベッと向かってきます。はーい、さあ今ね、はい、トラックにもう乗り換えちゃいました。今ね、もう2時15分。はい、今からね、さっきも言いましたけど、堺の方にね、向かっていきたいと思います。ちなみに今日ね、積んでる、今日っていうか今回積んでる荷物はね、バラケース、はい、640ケースのね、バラを積んでるんでね、まあ明日なんて言ったかな、7時半着でね、はい、下ろしに行きます。まあ、とりあえずね、お客さんのところのね、近くでは休めれるんで、まあ、休んでね、朝7時半から下ろして、何時ぐらいに終わるかな、639ケース。しかもね、結構細かいというか、品番が細かい。ね、種類が結構あるんですよ。検品するときも大変でした。この商品2個。はい、次の商品4個、次の商品9個とか、うそやろってぐらいね、細かい感じで積んでます。なんで明日も卸しする時もね、結構2個乗せて
リフトマスターに、あ、次持ってきてって言って、パレット持ってきてもらって、で次また9個乗せて、はいまた次って言ってそんな感じで下ろさないといけませんね。さあでは行きましょう行きましょう。はい、さあ走ってきました。あとね、もう少しでね、いつもあの堤防沿いのね、道の駅クレール平田なんですけど、なんかね、こっち側もなんか怪しい雲がね、雪雲がやってきたので、どうしようかな。もうちょっとね、先に行きたいと思います。ちなみに今会社から2時間35分なんで、あと1時間はね走れます。しかも今日はね、そんなに混んでなかったんでね、こうスムーズに来れました。なんでね、ここでクレール平田で4時間休もうと思ったんですけど、こう雪がね降ってきそうっていうか、もう今ね雪が降ってます。雨混じりの雪っぽいですけど、なのでね、ちょっと先へ行こうかなと考えております。最近ね、米原のあたりとか四日市のあたりもね、結構雪で通行止めとかなっちゃうんでね、まあ、今日はさすがにもうちょっと四日市の辺まで行こうかなと思います。なんでいつものね、クレール平田は通り越して、はい、四日市のあたりか、もうちょっと先へ行きたいと思います。1時間後なんで、結構行けるんじゃないかなって思ってますけどね。おー、雪が雪が。ただいまね、4時50分。気温もだんだんとね、下がってきてますよ。しかもなんかすごいね、雪雲が流れてきてますからね、まあ、早めに抜けちゃいましょう。さあではね、まだまだ今回はね走っていきたいと思います。まあ、ご飯はね、もうちょっと先、1時間後6時過ぎぐらいにね食べたいと思います。さあではまだまだ頑張りますよ。走ってきました。今ね、三重県四日市のあたりまでね走ってきました。ただいま、はい、6時5分。
もうあとね10分新ぐらいでね4時間経つので、もうちょっとね近くのコンビニで休まさせてもらいたいと思います。よいしょ。さあこの坂を登ったらね左手にコンビニがあるので、はい、見えてきました。まあここでね休まさせてもらって、でご飯食べて休んで夜ね行きたいと思います。とりあえずコンビニでねちょっと買い出しもしつつ行きたいと思います。あとあそこ空いとる。はい、さあではねご飯食べていきたいと思います。赤魚の煮物とかぼちゃの煮物と、じゃあ赤魚の煮物じゃないわ赤魚の煮付けとかぼちゃの煮物と、あとねあのちくわの天ぷらです。ちょっと見やすいようにこんな感じです。 あとねこの間も食べた、はい、ひじきご飯、先々週もっと前やったかな食べたねひじきご飯も今日は持ってきたので、はい、じゃじゃーん、はい、もう食べていきますね。これね妻がね自分が食べれるようにって言って、はい、作ってすぐぐらいにね冷凍しててくれたんですよ。先々週の時がね作ったばっかりの時で、いつ食べたっけな、先々週やったような気がしますけど、であとね冷凍してたんで、うん、でそれをねまた持ってていいよってことで、はい、何回かに分けて食べます。さあではいただきます。今日も納豆もあるんで納豆も食べますよ。いただきました。美味しかった。いや美味しかった。さあでは休んでいきましょうか。とりあえずあとね堺まで130キロ、とりあえず10時過ぎに起きて向かっていきたいと思います。では今回はここまでにしたいと思います。ではまた。